チャンネル登録者数2022人に行くまで毎日茨城の豆知識をアップする。どうもボス県民の山中隆俊です。さあというわけでございまして、こちらは、チャンネル登録者数が2022人になるまで、毎日茨城の豆知識を、このチャンネルでアップしていくという企画でございます。というわけで今回の豆知識はこちら。茨城おもしろ研究所。さあ今回私がご紹介する茨城県の豆知識は、茨城県にヤンキーが多いないし多いと言われるはっきりした理由でございます。はっきりとした理由？はい、茨城県ねヤンキーというイメージがあるという方も、少なくないと思います。はい。まあ、実際茨城県内、ヤンキー自体、まあ、元ヤンも含め少なくないような気がします。他県と比べると、これにはですね、なんかまあまあ、実際はそんなにいないよと、まあ、確かにまあ減ってるというのもありますし、そういう怖い感じの人はだいぶ少ないと思います今は、まあ、とはいえ、まあ、そういうイメージがついた明確な理由が実は一つありました。なんだ？まずはですね、まあ、ヤンキーといえばやっぱり暴走族、まあそうですね、ね、この、まあ、切っても切り離せないような存在だと思うんですけども、まあ、あのバイクをね、手に入れやすいんですね。というのもですね、まあ、農家の方とかのお子さんというのも多かったり、まあ、あの街中みたいなところじゃない農村育ちの人とかは、普通に通学でもバイクを使ったり、してたりするので、あの親が買ってくれたりするということも少なくないんですね。なのでこうバイクが手に入りやすい人が多い、まあ、なるほど。これがまず一つでございます、まあ、そしてですね、まあ、なんとこの関東平野でございますので、平らな国道、一本道が多いんですね、なのでやっぱりもう走りたがっちゃうと、だからこれだけ聞くと確かに実は北海道の方が全然広いです。確かにね、で道も一本道なも北海道も多いです。じゃあ北海道じゃないかと、はいはい、北海道もね、あの農家関係の方多そうですし、冷静に考えてください、はい、バイクを乗り回すには北海道冬寒すぎます。なるほど。というわけで茨城ぐらいの冬だったら我慢してバイクに乗れちゃうということで、茨城県にはまあ自然とと言いますかヤンキーが増えてしまったという、豆知識でございました。なるほどね。もうバイクがこう馴染みがあるんですね。そう、ただ茨城県のヤンキーは、はい、あのやっぱりあのおじいちゃんおばあちゃんと一緒に過ごしたという農家の息子さんとかも少なくないので、はい、心優しいヤンキーが多いとも言われております。あはいはいはい、そういうニュースありましたね。というわけで皆さん安心して、まあ、今ヤンキーも減ってますし、はい、いたとしても心優しい可能性が高いので、安心して茨城県に引っ越してきていただければと思います。お待ちしてます。というわけで皆さん、チャンネル登録高評価グッドボタンたくさんお願いいたします。お願いします。茨城に移住される方ですね、まあ、茨城のことを知らないと思いますので、茨城の情報がですねすごい詰め込んである面白いチャンネルがございます。はい、それがこちらのチャンネル、おすすめの茨城面白研究所でございます。はい、チャンネル登録の方今すぐお願いいたします。今すぐお願いいたします。じゃないとね、ボコボコにすんぞ。激ヤンキーみたいな、まだこっちはこっちヤンキーじゃございません。僕は駆られる側でした